まあ、パクリですよ、これ。これはパクリです、パクリです。パクちゃいました。いや、もう本当、今日はキング・オブ・エンターテインメント、木戸選手に、こちら、進む東京チャンネルに来ていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。お呼びいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ムーハイ、こちらですよ、これが。本件ですよ、本件。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、もう、はい、Q チャンネル結構ファンで、はい、特に、あの、はい、あの、ワードレフリーのやつを、あー、なるほど、大好きで、結構その、うん、あの、格闘技関係者とか、その僕ら の、うん、その K-1 側の人たちがめっちゃ面白かったって言われるのは結構あったんですけど、はい、全くそういう感じで言われるのは初めてです。あ、そうですか。違う格闘家の、いや、もうあれ、あれ大好きで、ありがとうございます。あわり V シリーズもすごい大好きで。ありがとうございます。はい、はい、もうね、それをお伝えしたくて。ああ、めちゃくちゃ嬉しいです。はい、で、あの、普段練習されてるわけじゃないですか。はい、はい、練習して、で、さらにね、はい、だってもう現役長いですよね。長いですね、もう26年目とかですかね。昔の K-1 から新生 K-1 までずーっと出てるのって、はい、ね、木戸さんだけじゃないですか。ですかね、はい。ですよね。はい、さらに青木軍まで考えて、考えて、はいはい、スタッフ用意して、はい、大変お疲れだと思うので、はいはい、ちょっとあのシステマ式の癒しをちょっといくつかプレゼンテーションさせていただきたいなと思って、はいはいはい、よかったらあの普段の、ね、練習の後のケアとか、はいはい、メンテナンスに役に立ててもらえればなと思うんですけど、あ、そういう、あ、すみません、わざわざ準備いただいてありがとうございます。はい、ありがとうございます。ちょっとね、はい、ちょっと道具出しますんでね、はい、まあ、こんな感じでいくつかありまして、はいはい、で、あの、これ健康にいい、とても健康にいいとされているマットなんですね。はい、マットをこうやって、この上で、こうやって、こうやって塗って、呼吸してリラックスをするっていう。それとてもいい健康マット。はいはい。なんですけど、これに乗るだけでいいんですか？乗るだけでいいんです。乗るだけで、こう、この足元のマットから、この緊張とか疲れが抜けていくっていう、そういう。やつなんですよ。ぜひ、はい、試していただいて、ゆっくりと寝かせてですね。見た目と全然違う。何これ。針です。あ、針だ。針です。剣山的な。本当だ。剣山的な針だ。これで普通のただのゴムマットかと思った。え、これ穴開かないですか、足の裏。開いてないです。それ先生だからじゃないですか、これ。え？そうそう、そーっとね、そーっと乗るといいですよ。いや、これ全部ブシャーいくイメージしかわからないですよ。大丈夫です。本当ですか？これ本当？本当。ちょっと先生、ちょっと使わないです。リフレッシュ。ええ、何これ。これ本当に僕の体重で行っても大丈夫ですか。大丈夫ですよ。ちょっと待って、なんかにぶら下がりながら行きたいな。あ、じゃあこの両手こうやって手ついて、あ、そうやると、はいはいはい、いいかな。なるほどなるほど。手ついて、徐々に。呼吸をしてください。風の方で。
過呼吸になるわこれ。過呼吸。過呼吸になる。行って。じゃあこれに。マジか。まあじゃあ立てないっていう、まあちょっともしかしたら難易度高かったのかもしれないので、はいはいはい、あのもう一つの使い方として、はいはいはい、背中ってたくさんツボがありますよね。はいはいはい。だから、ハリキューの人とか、背中に針刺して、それで止めるわけじゃないですか、はいはいはい、だから、全部刺しちゃうんですよ、はい、でこの上に、仰向けで寝るっていう、へぇ、そういうの大事なんですね、大事なんですね、へぇ、じゃあちょっとね、次の、どうぞ、マジかよ、これ、仰向けで寝れるんすか、寝れますよ。待って、でも背中はちょっと本当にいい感じですか。ちょっといい、あ、いい、いや、でも痛いな。あ、まあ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 、足裏よりはまだ。そうですね、はい、でそれで他のにもいろいろと緊張が溜まってるでしょうか、はい、こういう同じようなローラーがあるので、これでこうやって、はい、いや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 前も後ろも痛い、後ろが痛い、後ろが痛い、痛いよ。あと顔とかも美顔ローラーとしてお使いいただけるので、こうやってそこ痛い、そこ、そこ、そこやばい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 、うん、こういう感じですね。いかがでしょうか。どんどん呼吸が上手くなってますね、システムの呼吸が、うん、はい、言っていいけど、背中はなんか割とちょっと本当にちょっと気持ちよく感じてました、ね、最後の、うん、これ今どうですか、背中穴だらけですか、ね、ちょっとぜひ、あ、ポチポチ言ってますねポチポチ言ってますね、はい、いい感じに、これ皆さんこれ立てるんですか、うん、立てますよ、立てるんですか、うん、やば、標準です。これちょっとキーチャンネルのスタッフちょっとねえ、ちょっとキーチャンネルのスタッフちょっと一回立たせましょう乗っちゃいますか、はい、失礼します、はい、あー、やば、あえはいはい、やって掴んで、はいはい、横入れ両足いっちゃいますか、あ、やばい、両足抜っちゃいます、ちょっと待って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 行きそうなイメージ、え、これ血出てないですか、痛っ、痛っ、痛っ、出てない、出てない、出てません、え、ちょっと木戸さんにも両方から、両方から、両方ですか、はい、これだから最初浮いてるような状態、うん、この状態を、あ、こうやっていけそうでしょ、あ、いた、来た来た来た、はい、あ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 、動けない、動けない、待て待て、降りれないです、痛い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 足裏がドット柄、ド
初から。そうなんですよ。ああ、いいな。こういうのもあって。いやー、ちょっと、ウニ投げてきた。ウニ投げてきた。ちゃんと、キャッチする。はい。じゃあ、もうこれなんかいけんな。割といけんな、これは。これを使って、こう頭をね、こうやって、こうすると。頭の疲れがとてもそれガチやばい、それガチでやばい、ガチでやばいやつ、鳥肌、俺の鳥肌がやばい、めっちゃ鳥肌この熱いのにこれやば、頭の疲れが取れるんですよ。なるほど、あの煽り映像考えたりして頭使うじゃないですか、はい、吹っ飛びますね、それ全部、あとこれを使って叩くっていう、まあでしょうね、それ持ってたら絶対叩きますよね、はい、はい、これ叩くリラクセーションをプレゼンテーションに使います、はいはいはい、これはあのほらどこでも売ってるドコハンマーですから、はいはい、あっちのハリハリシリーズは結構入手難しいんですけど、あ、はいはい、これはもう普通に、まあ、まあそうですね、確かに、これ1234、これラストですね、ラスト道具ですね、これは。あともう一個ありますけどあの好きなやつ、はいはいはい、あの普段のね、はい、メンテナンスを取り入れていただきたいなと、はい、じゃあ立っていただいて、はい、でこうやって体をこう長持ちしていただいて、そうですね、でこうやってそこに叩いていくと、こうやってね順番にこうやって、これ本当はサウナの中でやったりすると気持ちいいんですよ。だんだん体が柔らかくなっていく、みんな呼吸をしていただいて、そうですね、でこうやって食事をポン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 と、これ、うん、これで終わりそう、これはこんな、これはなんか割と普通にちょっと急に一点ちょっと普通にまあまあ気持ちよかったですね、まあ、いや、気持ちいいことしかしてない中の、はい、これじゃあこれは僕にあったってことですか。あったってことかもしれないですね。なるほど、これはなんか普通になんか普通になんかもうこうなんかもうこうやって普通のマッサージとかしてませんのでね。これも全部そうですね。そうなるほど。じゃあ最後、はい、あ最後は最後お願いします。はいはいはい。これをシステマではまあ長いかっていうふうに言うんですけども。何ですか。長いか。長いか。はい、長いか。でもロシア語ですか。ロシア語です。長いか。はい、あ、ブチですね、見てると、はいはいはい、長いか、うん、でこれをシステマでマッサージとかに使うんですね、はい、こうやって叩いたりとかして、はいはいはい、はい、こうやって、全身の緊張を取っていく、はい、そういう感じなんですか。これ今先端握ってるじゃないですか、はい、これ先端こう離した瞬間にとんでもない威力があることは分かる。こうやってやったりとかもします、はい、試してみますか。いやいや、それはもう握っておきましょう握っておきましょう、握りで、うん、はい、じゃあちょっとじゃあこの辺をちょっと叩きましょうか、はい、ね、失礼しますよ、こうしてこうやって、うんね、気持ちよくないですか。でこれだんだんこう強くしていくわけですね。分かってた、この痛み分かってた、分かってた、からくんとても怖かった俺たぶん、このベンダっていうんですか、このベンダの、はい、ベンダの痛みが多分俺一番嫌いなんですよ。こういう痛いパチーンって引っ張たかれる痛み、はい、一番嫌いなんですよ。痛いんですよ、表面が痛いんですよ、はい、超嫌いです、うん、でそれを逃がすっていうのが、その痛みを克服する。こんなん逃がせるんですか、こんな。うん、やります。ちょっと見たいな。まあ、じゃあこうやって、こうやって、うん、うん、呼吸をして、はい、もうちょい強くお願いします。もうちょい、こうやってこんくらいで、全然平気で喋れるぐらいだから書きますか。ちょああ嘘だ、こんないてんだ、こんないてんだ。俺今だって先生より超軽くやってますよ、俺。まあそうですね。あ
え？何これ？これ大丈夫ですか？あ、大丈夫ですよ。あ、後ついちゃいます。うん。やばっ！すっ！うわぁ！うわぁ！これ、人死にますね、これ。まあ、死ねないです。これも死ねない。これ、いや、なんか俺聞いたことあるんですよ。便座ってこの痛み、はい、痛みで人が死んじゃうっていう。痛すぎて。あ、そうですね。痛すぎてね。こんなバチンやったら、はい、痛すぎて死にますもん。確かに僕も吐きそうだったことあります。痛くて。あるんかい。あります。これはもうちょっと、やってみましょうか。いや、もう本当にダメです。あの回し蹴りのバチンっていう痛みとかと、いや違う違う、絶対違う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 。じゃあここで、じゃあちょっとスネにしますか。スネ、スネにしますか。スネ、スネでいいですか。はい、でっぱい、へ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 い、はい、見て、はい、見て、はい、色が違います。はい、はい、はい、いいですか。色が違います。はい、色が違う。はい、色が違います。はい、色違いますね。だから、はい、違うんです。あの、この、ね、この、こういう無知のこのベンダーっていうのは、こんだけこう筋肉があろうが何しようが、皮膚が痛いから、これ意味がないんですよ。この筋肉マジで宝の持ち腐れみたいな。無駄なんですよ、これ。痛え、痛え。ただ痛え。うん。痛かった。あの、1、2、3、4、5、はい、全部捨てちゃいましょう。いや、捨てちゃいました。見て、なんか普段のメンタルアスリートに取り入れたいなと思って。取り入れられるかもな、見てよ、ただ見て、見て、見て。いや、あの、一つ合格言うのは、あのゴムのこのハンバーグだね。あの、普通にホームセンターで、あの中で唯一売ってるあのゴムのハンバーグです。あ、あのくらい、まあ、あれならまだ、あれならまだ、あれまだですよ。まだ、あれならまだ。針のマットマジでやばいわ。で、他全部却下ですか。却下です。いや、だってあんなの多分あのアメトークとかのやつとかで使えないレベルですよ、あれ。痛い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 とかも、あのボコボコマットよりか痛いですからね。絶対痛いですよね。はい、すごい。あの、残念。いや、この5つ中4つ却下っていう。1つはハンマーですね。ゴムハンマーですからね。ゴムハンマーだけギリギリ OK。はい、ちょっと早い。もう二度と、はい、捨てちゃいましょうか。燃えない、燃えない海で捨てちゃいましょう。燃えない海で。はい、わかりました。じゃあ、5つ中4つの却下ということで、残念な結果に終わりましたが、引き続き、木戸選手のことを応援していきますので、キーチャンネルの方でも、システマートチャンネルの方でも、クラブ動画ね、いっぱい出てますんで、はい、そうですね、キーチャンネルでも、はい、ちょっとね、コラボさせていただいたの、はい、2つ動画ございますので、ぜひキーチャンネル見てください。お願いします。お願いします。チャンネル登録もお願いします。どうも、今日はありがとうございました。ありがとうございました。